最初に頼んだのね、前菜とメイン頼んで、まあ、この後デザートも頼む可能性あるんだけど、その中で前菜ということで、オーストラリアとかニュージーランドっていうとね、やっぱりラム肉を食べます、羊ということで、日本じゃなかなか、あ、でも食べるかな、北海道の人はまあジンギスカンで食べると思うんだけど、他のところはまあ食べないと思います。その中でラムっていうのは、まあ、ニュージーランドとかオーストラリアとか、いわゆるそのラム肉とかということで、まあ、今こんな感じで出てきたかって、揚げてるやつね、ラム肉をね、でビールはこのあのニュージーランドビールということで、これからちょっといただきますけど、こういう感じでいただくのは正直初めてかなと思いますけど、ちょっといただきます。まずは前菜ということで、前菜をどっちにしようかと思ったんだけど、ラムチョップでもよかったんだけど、メインをね、ちょっと前菜メインにしました。これがしね、ソースがあるんでソースでちょっとかける感じ。うん、なんかあのコロッケみたいな感じで近くて、うん、美味しいですね。このソースにかけて食べるのがなかなか美味しいです、うん、コロッケみたいな感じですね。で、周りのこれがソースは人参みたいな、人参かちょっと甘さがいいです。だから 甘さとちょっと塩辛いの結構こっちの人混ぜるところがあるんだよね。まあ、こんな感じで、うん、美味しいね。で、ビールね、ビール美味しいです。前にも良かったんだけど、まあ、今日はちょっとビールしました。美味しいね。麺料理で選んだのは、ポークベリーということで、ポークベリーです。いわゆる豚バラ肉を、じっくり煮込んでね、パリパリ感が結構する、まあ北京ダックみたいな感じでね、パリパリ感が出ますので、リンゴのソースなどをかけて野菜と一緒にこう食べる感じなんだけどね、すごく美味しいですということで、まだいただきます。これが甘く辛く、甘いのと塩辛いの両方混ぜる感じで、そこが特徴的かな感じします。その中で、うまい、美味しいね。弾力があるっていうか、噛み応えがあるっていうのがすごくいいです。そしてこのソースもなかなかいい感じで、これ野菜に合う感じです。うん、美味しい、噛み応えがある、美味しい。だからこのポークベリーもラム肉とかサーモンね、あの鹿の肉とかと同じように食べるべきものの一つが、このニュージーランドの食べるべきものの一つです。特にこのビールね、ワインでもいいんだけどね、うん、最高です。この形行ってきました。まあ、デザートとコーヒーで、まあ、フルコースにしようかと思ったんだけど、まあ、結局2つにしました。まあ、今日は昼ですからね、今ね。結構なんだろう、満足したんだよね。で、ここのところ場所が大聖堂、もともと古い大聖堂、あの古いカテドラルがあって、そこのところからこう来て路面電車走ってるんだけど、公園ね、行く途中にあります。で、一応題名入れておきますので、あの Google マップで調べると出てくるので、ここの方結構おすすめします。スタッフの質もなかなかいいですね。ということで、まあ、いろんなものをニュージーランド料理食べたければここね、ブランチ、ブレックファーストもやってます、朝食ね。で、ブランチ、ブランチっていうのはブレックファーストとブランチということで、両方まででブランチ、あのディナー、昼食ということで、やってますので、ぜひここはね、おすすめしたいところです。レサムバーということでね。